ここ最近闇サイトで情報が売買されていて全く勝てなくなっています。しかしこのサインツールだけが価格操作にも対応でき、一晩で140万とか儲けられるんです。はい、どうもバイナリー投資塾の陽介です。突然ですが、ここ最近闇サイトで廃炉のレート情報が出回ってる、このことをご存知でしょうか。その影響で判定結果の間際にいきなり負けた、価格が変な動きをしたっていうようなことが多発しています。実際そういった経験をねしたっていう方も多いのではないでしょうか。これって余計な大衆心理が働いたり、それこそ価格操作などされ、明らかにトレードしてる側が不利になるよう仕組まれてるんです。正直天才ハッカーでもこれ自体をね止めることはできません。ですが安心してください、そういった価格操作にも対応できるのが今回紹介していくサインツールです。これ理由としては、 AI 機能を駆使して通常と異なる外的要因などが発生した際はサイン表示しないとか、そういう悪い動きがないタイミングでサイン表示するなど、勝率を極限まで高めているからこそ何の影響も受けずね、一晩で140万とか稼げるんです。ですが世の中には闇サイトの類で廃炉の偽サイトなども存在します。正直この偽サイトで取引して収益を仮に上げたとしても、その利益はもちろんのこと入金したお金すら戻ってきません。なので今回はその本物と闇サイトの見分け方、闇サイトの価格操作に負けない一晩で140万稼げるサインツールの2本立てで紹介していきますので、資金を溶かしたくないって方は必ず飛ばし見しないようにしてください。今なら LINE 登録者限定で裁量トレード、システムトレードで勝率 20% 以上上がるトレードノートを完全無料でプレゼントします。実際に取り入れたバイナリー歴1週間でマイナス収支だった初心者が今や単発勝率 90% の精度を誇っていますし、その他にいかなる相場でも月収200万円を安定してキープできている方もいますので、効果は一目瞭然です。記入方法についても具体的に記載していますので、スキルアップしていきたいという方は僕に LINE でねトレードノートとメッセージをお送りください。それでは早速解説していきたいなと思うんですが、今回は冒頭でもねお話したように廃炉の闇サイトの見分け方についてね解説をしながら、サインツールのね解説も同時に行っていきたいなと思います。今回はサインツールをね習得できるだけじゃなくて、今後あなた自身がねじゃあ廃炉を取引していく上で絶対に意識をね向けていかないといけない部分になってきますので、必ずねこの動画を最後まで見るようにしてください。ではまずはじめに今回のねサインツールの実績からお見せしていきたいなと思います。まずこちらですね、見てわかる通り結構特殊なサインツールになるんですが、これだいたい30分ぐらいの直近相場のね結果となります。でその30分間の中でのね結果としましては、5004勝の1敗、これは1分取引となります。一応見せてるね通貨ペアって USDJPY ドル円なんですね。で今回解説していくのドル円なんですけども、ドル円ってペア取率でいうと 1.95 倍なんですよ。ただ他の通貨ペア、ユーロ円とかユーロドルとかねいろいろあるんですが、これらってペア取率でいうと 1.9 倍なんですよ。なんで低く見積もって 1.9 倍だったとして利益計算していきたいなと思います。その場合ね1万円エントリーを行った際、利益でいうと2万6000円となります。じゃあこれ1時間の場合だとね5万2000円稼ぎ出すことができるってわけです。仮にこれ4時間ねびっちり張り付くことができれば20万8000円稼ぎ出すことも可能だってことです。つまり4時間で40回ねエントリーチャンスが訪れるってことなんですよね。でもこれだけじゃないんですよ。今回は1分取引、1分ターボのね取引を推奨してて、対応してる通貨は全部で7通貨ペア存在します。これら全てで行った場合、全部で280回エントリーチャンスが訪れるんです。そのぐらいねチャートに貼り付ければ145万6000円稼ぎ出すこともできるんですね。つまり一晩で140万とかってね叩き出せるほど稼ぎ出すことが可能なんです。ですが見てわかるようにエントリーポイントは多いものの負けちゃうポイントも存在します。実際この赤い達成がね、負けちゃってるポイントになるんですが、今回はこの負けちゃってるポイントの回避方法についてお話をしていきます。そして今回はなんといってもね廃炉の本物と闇サイトのね見分け方について迫っていきたいなと思うので、引き続き集中してご覧ください。まずはじめにねインジケーターの挿入方法からやっていきましょうか。まずこちらの挿入、インジケーターのカスタムの中にありますこちらですね、チェックメイト、こちらを選択してください。そうするとこういったね設定画面が表示されます。まずこの全般のところで DLL の使用を許可する、
シグナル設定の変更を許可するですね。必ず3つともチェックをね入れるようにしてください。次にパラメータの入力を押していただき、こちらでねいろいろ設定を変更することができます。で今回は特別ね設定変えなくて大丈夫です。このままね使ってもらって構いません。直近相場に合わせてねこの中身の数値に関しては僕のでね設定を組み替えてるんで、このままね使ってもらって大丈夫です。なのでさっきのね全般のところのこのチェックのね部分だけしっかりとできてれば、このまま OK ボタンを押していきましょう。はい、そしたらこのようにね設定ができれば OK です。で今入れたこちらのねチェックメイトなんですけども、基本的には ATR っていうねインジケーターをベースにしています。視覚的に分かりやすくした高機能なインジケーターなんで、 FX 経験があるよって方だとかなり嬉しいインジケーターなんじゃないかなと思います。ただ今回はバイナリーとして使えるようねプログラミングを再度し直しているので、そこはご安心ください。 ATR は特定の期間における価格の変動幅、いわばボラティリティを確認するときに使えます。で ATR の上昇は価格のボラティリティがね拡大していることを示すんです。逆に ATR の低下っていうのはね価格のボラティリティが縮小していることを示すんです。つまり見方が完璧になれば相場の流れなどこれが一目で分かるようになるので、順張り逆張り両方使えるね画期的なインジケーターになるんです。ですが肝心な見方が若干ねややこしいんです。これちょっと見てほしいんですが、こういう画像のようにデフォルトで規定のラインがねあるってわけじゃないので、推移している位置だけでね判断するのは難しいんです。そこで今回のチェックメイトはボラティリティの強さをサイン として示してくれて、かつライントレードのような直近相場の値動きに比重を置いたかなりガチガチな根拠も加えて行っていくので、かなり期待値が高いところでエントリーをしていけるんです。ですがこの後ね紹介していくあるポイントを意識しないと無駄に負けをね拾ってしまいますので、くれぐれもご注意ください。ではね早速ちょっとエントリー条件から入っていくんですが、再三言ってるようにね動画内で、負けをね回避する方法についてはお話していくので、そういった部分ねしっかりと見逃さないようにしてください。じゃあまずはねハイエントリー条件からやっていきましょうか。分かりやすいようにちょっとエントリーポイントに縦線をこのようにね引いていきたいなと思います。はい、そしたらこんな感じですね。白い縦線で引かれてるものがね勝ってるポイント、赤い縦線がねこのように負けちゃってるポイントとなります。ただまあハイエントリー条件にね変わりはないので、ちょっと条件解説していくんですが、ハイエントリーの条件としましては、まずねこの矢印自体が現在足の一つ前に表示されます。つまりこのサインが出た次の次の足でハイエントリーを行ってください。ここもそうですよね。この矢印に対して次の次の足なんでここです。そうするとこのように陽線がしっかりとね形成されてるんで、バッチリとね勝つことができるんです。ここもそうですね。ここもハイエントリー条件でしっかり勝ってると。ですがここね残念ながら負けちゃってます。ただこういったね負けちゃうようなポイントを今回回避する方法をねこの後お伝えしていくので、必ずねチェックするようにしてください。ではハイエントリー条件はねもうバッチリかなと思いますので、続いては実際のトレード映像をお見せしながらねエントリー条件について触れていきたいなと思います。実際ねどういったポイントでエントリーをするのか、エントリーするタイミングだったりとか相場状況っていうところにもね意識を向けてってほしいなと思うので、実践トレードでしっかりとイメージ作りをしてください。はい、それではね早速ちょっとエントリー条件が一致しそうですので、次足ね行ってみたいなと思います。はい、そうしましたらサインがね表示されて、しっかりとねローソク足が確定したので10万円でねハイエントリーを1本だけ仕掛けました。条件の方に関してですが、このサインが表示されて次の次の足でハイエントリーをね行うようにしてください。だから現在足の部分から見ると一つ前の足にねサインが表示されるようになります。この確認がねできましたら次の足でねハイエントリーを行うようにしてください。で今回は現在足にサインは出ませんので、ここはねくれぐれも注意してください。で後ほどね廃炉の本物と闇サイトの見分け方についてお話ししていくので、引き続き集中してご覧ください。それではこのまま結果を待っていきましょう。はい、そうしましたらしっかりとね陽線が形成されておりますので、問題なくね勝つことができました。今回は10万円でのエントリーですので9万円ですね、こちらの利益の獲得となります。はい、ではねいかがだったでしょうか。ハイエントリー条件に関してはねもうバッチリかなと思います。ではここでハイローの本物と闇サイトの見分け方についてお話していきます。じゃあそもそもなんでねこの闇サイトがダメなのか、冒頭でも再三ねお伝えしたんですけども、基本的にはやっぱ入れたお金がね戻ってこないよと、得られた利益も含めて出金ができないよとかっていうのが主なね理由です。あと最近はねハイローって
アフィリエイトやってるんですよね。アフィリエイト収入を得ることできるんですけど、それをね利用した犯罪とかね、あとはトラブルとか、これまあ全てをね把握してるわけじゃないんですけど、言っちゃえば危険であることは間違いないです。だからこそ今回この場を通してその見分け方についてねお話ししていきたいなと思います。まず1つ目、広告として打ち出しているのは危険っていうことです。どういうことって思うと思うんですが、検索何でもいいですけど Google とか Yahoo とかでね検索していただくと、一番上に検索履歴のね候補の中に広告っていう文字が出てくると思うんですよ。結構ね分かりづらかったりするんですけど、そういう広告とかっていう書いてあるね廃炉サイトは注意してください。全部が全部ってわけじゃないんですけど、まず簡単にね見分けるポイントとしてはそこです。では続いて URL に注意してください。本物と闇サイトの URL って結構ね似てるんですけども、若干違うんですよ。だよく見ていただくとねその違いって結構分かったりするんですけど、廃炉って日本法人ないですからね。つまりですよ、ドメインにジャパンとかって結構入ってたりするんですよね。でもやっぱ国内に、ね、住んでる方だとジャパンって入ってれば信憑性が増したりとかってね逆に思っちゃったりするとかあると思うんですが、危険です。これはもう怪しいと思ってください。じゃあどうやって見分ければいいのかって言ったら、一番ね確実なのは僕に聞いてください。廃炉のこのサイトって大丈夫ですかとか、実際廃炉のちゃんと正しいサイトってどこなんですかって僕に言ってくれればね全然お答えするんで、とにかく URL には注意するようにしてください。でなんで URL をね注意してほしいのかっていうと、そういった闇サイトにねアクセスしてしまうと情報が盗まれちゃったりとか、場合によっちゃうとハッキングされちゃったりとかしてね、結局はまあトラブルにつながりかねないんで、必ずね URL には注意するようにしてください。で最後じゃあ3つ目、プラットフォームが華やかであることです。これは結構ねはっきりとわかるんじゃないかなと思います。これ実際ね画像を見比べていただくと結構わかるかなと思うんですが、全然違うじゃないですか。むしろ闇サイトの方がまあそそられるというかね、結構気持ちとしても高ぶったりするんですけど、だいぶシンプルに仕上げてるのが本物の廃炉サイトになります。なのでここもねくれぐれも注意するようにしてください。正直違いなんていうのをねもう上げたら正直切れないです。登記してるね法人が違うとか社名が違うとか深掘ったら結構あるんですけど、確実に本物ね廃炉を使用していくんだったら URL を直接打ち込む、もしくは僕に聞くことです。 URL 直接打ち込むって結構めんどくさいですけど、これはねこれでまあ間違いないです。まあ、あとはね僕に聞いてもらえればそこは全然お答えするんで、必ずどっちかの方法で対策をね取るようにしてください。で本物と闇サイトのね違いが分かったところで、本物ねサイトを使用して実際のエントリーをねお見せしていくので、引き続きね見逃しのないようにしてください。じゃあまずその前にねちょっとローエントリー条件からやっていきましょうか。同じくローエントリー条件にもね立ち線を引いていきたいなと思います。はい、そしたらこんな感じですね。ちょっとねごちゃごちゃっていう感じがするんですけども、ローエントリー条件はまずこちらですね。この矢印、下向きの矢印が表示されて、次の次の足でローエントリーをかけるようにしてください。矢印が表示されて次足ではありません。必ず現在足の一つ前にねサインが表示されますので、サインからすると次の次の足でローエントリーをねかけるようにしてください。でここはまあ残念ながらね負けちゃってますね。ここはしっかりとローエントリーポイントでね勝つことができています。でここもそうですね、ローエントリーポイントでしっかりとね勝つことができています。条件さえねしっかりと守ってもらえればこれだけね勝つことができるんです。ではローエントリー条件もねある程度把握できたかなと思いますので、実際のトレード映像ねお見せしていきたいなと思います。はい、ではねちょっと条件一致しそうですので次足行ってみたいなと思います。はい、そうしましたらねしっかりと条件一致の確認ができましたので、10万円ですねローエントリーを1本だけ仕掛けました。まあ、今回は少し特殊でしてね、サインが表示されて次の次の足でエントリーを行うようにしてください。現在足にねサインは表示されませんので、ここはねくれぐれも注意するようにしてください。それではねまだ時間ありますので、このまま結果を待っていきましょう。はい、そうしましたらしっかりとね陰線が形成されてますので問題なくね勝つことができました。で今回はまあドル円っていうことでペアトレ率は 1.95 倍ですね。まあハイエントリーの時はね 1.9 倍だったんですが、まあ今回ね10万円でのエントリーで9万5千の利益の獲得となります。はい、それではねハイエントリー条件とローエントリー条件で見分け方についてねお話していきましたので、ここまではもう問題ないのかなと思います。では最後ね、今回のサインツールをより有効的にね活用するための秘策についてお話をしていきます。まあ、勝率をね上げる方法っていうところにもつながってくるんですが、まず一つ覚えておいてほしいのがレンジ相場に絞ってください。こうやってね見てもらって分かるように、相場がねこうやって上下運動を繰り返してる相場、これがめちゃくちゃ望ましいです。なので反発ポイントを見つけていくと矢印がねちょうど表示されているポイントだったりします。
じゃあどうやってそういったレンジ相場を絞るべきか、エントリーするべきポイントなのかを判断するのかっていうと、インジケーターを加えることです。じゃあどんなインジケーターを加えるか、ひとまずねちょっと挿入していきましょうか。まずこちら挿入ですね。インジケーターのトレンドの中にありますこちらボリンジャーバンドですね、こちらを選択してください。そうするとこういったね設定画面が表示されます。こちらの、ね、設定数値に関しては今モザイクをかけてるんですが、こちらの、ね、受け取り方に関しては後ほどお伝えしていくので、必ずね正しいものを入れるようにしてください。それが、ね、できましたら挿入していきましょう。はい、そしたらちょっと分かりやすいようにねポイント移動したんですが、まあ、こんな感じでねボリンジャーバンドが表示されます。でなんかどういう風にね意識をしていくかっていうと、ボリンジャーバンドにローソク足がね触れてること、しかもその方向に対して触れてることですね。今回は期間をね少し特殊に設定してバンドを利用した根拠を利用しています。なんでエントリー条件がね一致してね、このように、まあ、エントリーだったらねローソク足が上のバンドに触れてること、この状態を確認して次の足でねエントリーを行うようにしてください。これを意識してあげるだけでもね勝率がねガッと上がるので、ぜひこのあたりをね意識してみてください。それではね今回紹介してきたチェックメイトですね、それとボリンジャーバンドの設定数値に関しましては、この後ね僕がお伝えする条件、これを全て満たした方に完全無料でお渡ししていきます。でまず一つ目の条件から、まず僕のチャンネル登録をすること、この動画にいいねを押すことです。そしてこの動画にねコメントをください。このコメントに関しては何でも構わないです。この人にね対する意気込みとか、まあ、別にね何でも構わないんで、何かしらねコメントを残すようにしてください。次に3つ目、 LINE でねキーワードを送信してください。送ってほしいキーワードはこちらチェックメイトになります。カッコ外してキーワードは単体で構いません。僕に LINE でねキーワードを送信してください。 LINE の一番簡単な登録方法こちら、概要欄に LINE 追加できる URL が記載されていますので、そちらからご登録が可能です。まあ手順がねわからない人のために、今表示されている手順、こちらをね参考にしてください。まあスマホ用のね手順にはなりますが、パソコンの方はねタイトルの下の方に URL が記載されていますので、そちらからご登録が可能です。それでは本日の授業はここまで。